こんばんは。9月29日小川恵里の大きにラジオリターンズ、お相手はシンガーソングライターの漢字の小川にカタカナの恵里で小川恵里がお届けしております。もう9月もですね、いよいよ終わりに差し掛かってまいりましたが、めっちゃ早いですよね。もう10月11月12月でなんともう1年が終わってしまうという、もうなんか体も心もついていっていない感がですね、否めないんですけど、とはいえ秋の味覚がね、もうなんか随分いい感じで出てきておりますね。例えばまあ栗のスイーツですとか、あとキノコ関係もねすごく安くなってきて、あーもうなんか松茸ご飯とか食べちゃおうかなとかね思っちゃって、もう秋は一番ちょっとね、あのダイエット的には危険なシーズンではございますが、ちょっとね秋を満喫していきたい今日この頃なんですが、そんな大きにラジオリターンズ、今日のラジオテーマは猫派犬派っていうテーマなんですけど、なんでこういうテーマにしたかっていうと、今日はですね9月29日なんと招き猫の日だったんだそうです。日本招き猫協会が制定したんですが、来る福来る、そう929で来る福来るの語呂合わせから招き猫の日だったそうです。でね、まあかねてよりこう 猫がいいのか犬が犬派か猫派かという論争はね昔から行われているので、今日はそんなテーマにしてみようと思いました。それについてもメッセージいただいてきております。そんな今日のテーマにぴったりな、猫を飼っているシンガーソングライター伊藤さくらちゃんが今日は遊びに来てくれております。1時間たっぷりお届けしますので、最後まで楽しんでいただけたらと思います。それでは今日のオープニングナンバーはリクエストいただきましたサルスベリさん、大きにありがとうございます。小川恵里で旅立ちの歌。オープニングナンバー小川恵里の旅立ちの歌お届けいたしました。リクエストいただきましたサルスベリさん、おおきにありがとうございます。それでは今日のメールテーマなんですが、猫派犬派ということで、あなたは猫派でしょうか犬派でしょうか。早速いただきましたメッセージご紹介させていただきたいと思います。先ほどオープニングリクエストいただきましたラジオネームサルスベリさん、あなたは犬派猫派のメッセージいただいてます。私の性格としては猫派かな。あまり束縛されず自由に動きたいので、飼うとしたら毎日散歩に行く自信がないので猫派ですとメッセージいただいております。そう、やっぱりねワンちゃんってめっちゃ可愛いですし、その懐くし表情もあるんですけど、やっぱその散歩っていうのがネックになりますよね。自分のその健康のためにもいいとはいえ、やっぱその犬種によってたくさん散歩が必要な子もいますしね。なんかこう散歩に行けるのも楽しい反面、ちょっと忙しいと大変っていうイメージありますよね。やっぱ
気軽さで言うとやっぱ猫ちゃんなのかな。でもなんかあの気まぐれな感じがね難しいっていう方もいらっしゃいますよね。もう一つお届けします。いつもメッセージ大きにありがとうございます。ラジオネーム藤田さん、大きにありがとうございます。猫派犬派というところで今は生き物を飼っていませんが、子供の頃は実家に犬がいたので犬派なのかなと思います。猫の自由さも魅力的ですが、犬の従順さ、いろんな芸を仕込めるところなどが好きですね。ちなみに今日ゲストで出てくださいますさくらちゃんのところの猫ちゃんはですね、しずくちゃんって言うんですけど、しずくちゃんは芸ができたりするんですかね。猫ちゃんで芸ってなかなか難しいですよね。私もですね、実家で、大学生ぐらいの時から18年ぐらいスコティッシュフォールドのチットちゃんというね猫ちゃんを飼ってたんですけど、めちゃくちゃ可愛かったんですけど、めっちゃ自由ですよね。基本的になんかこう呼んでも気が向いた時しか来ないし、あとはそうだね、芸はしないかな。猫で逆にめっちゃ芸できるって言ったらね、ちょっとした人気 YouTuber になれるような気もしますね。犬みんなあれですかね、お手おかわりお座り伏せぐらいはできるんですかね。ワンちゃんもでもなんかやっぱ散歩してるのを見ると、あ、やっぱいいな、ワンちゃんかわいいなってなります。あともう一通ちょっとお届けさせていただきたいと思います。ラジオネーム奈良のしげさん、いつもメッセージ大きにありがとうございます。秋のお彼岸になり、田んぼの周りは真っ赤な彼岸花が秋を謳歌するかのように咲き誇っています。9月20日にメッセージを送ってくださったんですが、奈良の最高気温は31度でした。日ごと日没の時間が早くなるので秋らしいですが、なんちゅう暑さやねんと大阪弁でつぶやきたくなります。ほんまですね。そうそう、急になんか涼しくなったな、過ごしやすくなったなと思ったらまた結構暑くなったりしてびっくりしますよね。それであなたは犬派猫派なんですが、どちらも懐くので好きですが、散歩の世話がかかりますが犬派です。昔高校生の頃、父が職場の同僚の方から譲ってもらったやんちゃくれのマルチーズを買っていたことがあります。小川えりさんは大阪の実家で飼われていたチットちゃんから猫派だと分かりますが、現在はデグー派メダカ派とも書かれております。いやー、デグー派、そうだね。今はですね、アンデスの歌うネズミと言われているですね、ネズミのデグという種類のモミジちゃんというペットを飼ってるんですけど、でもね、デグーはどっちかというと猫っぽくはなくて、なんかネズミといえども意思疎通ができますし、結構懐くので、どっちかというとちょっと犬派っぽい感じなのかもしれませんね。猫も飼ってましたけど、今飼うなら、もう一匹飼うならばきっと猫は飼えないかもしれないですね。猫もすごい可愛いんですけど、デグーがねどうしてもね食べられちゃいそうというか、狩りの対象になりそうでちょっと怖いなとは思います。なので次飼うなら、もう一匹飼うなら犬かな。そう、ちょっとね、取られて、狩りされたらちょっと困りますもんね。ということでですね、今日は猫派か犬派か、そんなお話をラジオテーマでさせていただいております。それではこの後はですね、猫のしずくちゃんを飼っているとってもキュートなシンガーソングライター伊藤さくらちゃんの登場です。気合い入れてアクセル全開、過去を伸ばすべき機会が小川えりの大きにラジオリターンズ。今日はですね、とっても麗しいゲストの方がいらっしゃってくださってます。埼玉出身、現在東京ですとか関東中心に活動されております心のお薬シンガーとおっしゃられてます伊藤さくらちゃんをゲストに迎えたいと思います。よろしくお願いします。さくらちゃん、ありがとうございますありがとうございます。リモート収録でね。そうなんですよ、リモート収録、 LINE 電話でこう意外とちゃんと声乗ってます。 そう、よかったです。
自宅だからね、こうちょっとテンションの上げ上げ方がねちょっと難しいかもだけど、そうです。あとうちの猫がいつ乱入してくるかがちょっと怖いです。あのしずくちゃんっていう猫ちゃん飼ってるんですよね。そうなんですよ、わんぱくで本当に大変です。配信とかでも結構乱入してくるって聞きました。配信もめちゃくちゃ乱入しますね。すごいね、ライブジャックしてきますね。めっちゃ可愛いね。可愛い、うん、可愛い。あの端から見てると可愛い。まあね、あの。なんちゃでもう大変。そうだよね、当事者的にはね、もうなんか。そうなの。やんちゃな、男の子かな。女の子なの。女の子なんだ。こんなにやんちゃな女の子なの。そっか、うん、まあそんなねちょっと猫ちゃんが乱入してくるかもしれない、ちょっと私はワクワクしながら今日お話しさせていただきますが、はい、伊藤さくらちゃんね本当お久しぶりです。はい、お久しぶりです。お元気だったでしょうか。元気ですよ。おお、ライブも少しずつ復帰してきたので。そうだね、なんかまあ、うん、ちょっと中心雲行きが怪しくもなりながら、なんかもうまあみんなね、そう、うまく対策をしながらね。えおかげさまで少しずつ復活できてます。なるほど、はい。でね、伊藤さくらちゃんなんですけど、出身は埼玉ということですが、親族が新潟にいらっしゃるとか。そうなんです、うちの母の実家が新潟なんですよ。なるほど、これね、中越の南の地域で聞ける山本圭介、はい、ギリギリ届くかな届かないかな、どっちか分かんないですけど、でもそういうご縁があるということで嬉しいですね。ねえ、すごいですよね。私も新潟初なんですよ。今までお仕事で新潟は一個もなかったので。あ、そうなんや。ライブとかもない。ないです。見に行ったことはあるでも自分がステージに出るってことはなかったですね。そっか、普通に新潟に行ったことはもちろんあるのかな。そう、毎年コロナになる前までは毎年行ってました。あー、そっかそっか、おばあちゃん家にね。うん、なるほど。なんか新潟とか雪の時期とか行ったことあるんですか。雪の時期ありますよ。ちっちゃい頃は毎年夏と冬にお正月に帰ってたので。あー、なるほど。そう、じゃあすごい雪を、そう、道路から水が出るあれを知ってますよ、私は。おー、すごい、それ珍しいですね。もうずっと出っ放しじゃないと、もう雪大変だから。そう、あれは消雪パイプって言うんですけど。そう、道路から。なかなかね、関東であれをお目にかかる機会ないですもんね。ねえ、あれはやっぱりなんか新潟に帰った時の、なんだろう、なんか特権というか、あ、また来たんだなみたいな、そういう象徴ですね。もうちょっとだいぶ嬉しいですね、それはね。うん、だいぶ嬉しい。でも最近冬に帰れてないので、あれが活躍してるの全然見てないんですよ。あー、なかなかね、今年も結構すごい雪降ってたので、うんうん、きっとまあ来年とか、まあ12月ぐらいからきっと活躍するんでしょうね、小説パイプは。ねー、行きたいな。まあ降らんかったら降らんかったで雪困るしね、こっちね。ねえ、スキーとかできるんですか、スノボとか。私スノボ派ですね。おお、結構滑れるんですか。結構滑れます。越後湯沢の方ですかね、スノボとか行くなら。どこ行ったのかな、妙高。あら、意外と上越に。そうですね、確か妙高だったような気がします。一回みんなで行ったかな。うん、妙高もねすごくいい雪でね。うんうん、楽しかったです。私も今年から初めてスキーを始めたの。なんか見た、あの動画見た。そうそう、めっちゃこけてさ。そう、スキーあれスキーなの、スキーじゃなかったの。なんか足を固定してるとなんか怖いやん。いや、ぜ、あ、うーん、わかんない、私はスキーをやったことがなかったんだ。ほんまか。なんかだから最初にスキーを始めてしまったもんやから、なんかもう足を固定するのが怖いから、うんうん、そっからもずっとスキーですね。へー、スノボの方がなんか上達は早いとは言いますけどね。スノボの方が、いや、なんだろう、友達がスノボだったから私もスノボってなったけど、あ、なんか降り、なんだろう、初心者めちゃくちゃ楽ですよ。へー、そうなんや。うん、初心者なんか滑らなくてもこう、なんて言うんだろう、ガガガガガって降りていけばなんとかなるので。あー、なるほど。スキーはね結構足を常に開いてないといけないみたいなのがね。
だから初心者の時のスノボーはなんか怖かったけど、そこまでスピード出ないでいけるから、なんか上達できたかなって思ってます。なるほど。じゃあいつかね、こうスキー合宿込みのライブなんかしたいですね。ねえ、行きたいね。スキースノボ合宿かな。うんうん、行きたいです。ということで、そんなね、伊藤さくらちゃんなんですけれども、はい、ちょっとねメッセージいただいてまして、お、はい、ラジオネームロシホールさんが今年15周年ということで、はい、おめでとうございますと。お、ありがとうございます。あ、15周年なんですね。そうなんです、15周年なんです。おー、ちなみに音楽を始めたきっかけとかって聞いてもいいもんなんですかね。音楽を始めたきっかけは、あの、もともと本当に音楽が好きで、で、まあ、多分高校生の時とかからなんか読者モデルとかはやってて。うわ、さすがですね。いや、あの、憧れの人がいたんです。へー、憧れの人、誰か聞いていいのかな。キンキキッズの堂本光一さんです。高一派が、私も高一さんが好きでしたね。そう、それで、あの、会いたくって、あの、そういうラジオパーソナリティとかに応募して、で、なんとか会いたいって思ってるうちに自分も芸能界に興味ができて、で、最後にあの事務所に受かった時に、あの、選択は何を選択しますかみたいな感じになって、うんうん、じゃあ歌をやりますって言ったところから本格的に歌を始めた感じですね。なるほど、そういうきっかけだったんだ。そう、ミーハーでした。もともと芸能人に会いたいっていう、それだけです。あ、なるほど。小市さんには会えましたかね。いや、会えなかった。なんか文化放送っていう放送局で、あの、うんうん、パーソナリティを募集してて、で、あの、そこで、あの、キンキキッズさんもやってたんで会えると思ってたんですけど。あ、なるほどね。生放送なわけないじゃないですか、そんなの。あ、まあ収録だよね。そりゃそうか。それで、あの、会えると思って、で、まあ局には行けたんですけど、うんうん、結局は、あの、まあ、お会いすることもできずに終わってみたいな。なるほど。まあでもこれからまた会えるかもしれない。ねえ、いつか目標ですね、会ってみたい。なるほどね。はい。あと、なんかちらっとラジオネームひさしさんがメッセージくださってるんですけど、はい、ゲストのさくらちゃんに質問させていただきます。最初、さくらちゃんは会社員をしてたそうですけど、どうしてこの世界に飛び込んできたのですかっていう話なんですけど、会社員をしてからのっていう感じなんですか。そうです、脱サラです。あ、脱サラしてそのオーディションを受けてみたいな。そうですね、もともとは本当に正社員で OL をやってて、結構企業的に大きい企業でやってたんですけど、うんうん、最終的にちょっと迷って、結構仕事も忙しくなってて、なるほど、で迷って、で1年ぐらい多分迷ったんじゃないかな。それで最後もう音楽にかけたいと思って音楽を一本にしました。仕事を辞めて。わあ、すごい勇気ですよね。あの時よく私は決断したなって思いましたね。ほんまですよね。なかなかね、その普通に仕事やっててね、バリバリ活動するのも大変やったやろうし、一本に絞るのもね大変でした。でもやっぱり仕事を抱えてると、あの、活動がもう、あの、土日私も出勤だったんで、事務所にいた時にはもうみんな上にどんどん登ってるのに私だけ登れないみたいな。あ、ライブもできないしみたいな。それでもうちょっと 迷ったんだろうなって思ってます。まあ、土日休みじゃないのって結構ね。そう、きつかった。この仕事的には結構もう致命的ですもんね。そうなんですよ。それでちょっと迷って迷って迷ってやろうと思って。なるほど。はい、覚悟決めました。伊藤さくらちゃんはなんかもうすごくこう常にですね、挑戦に挑戦を重ねているイメージがあるんですけど。はい、そうですね、なんと新しい CD が、ね、はい、6月に出たんですよね。そうなんです。それがもうすごいですよね、オリコン9位。そうです、オリコンいっぱい取れまして、皆様のおかげで、うんうん、オリコンのインディーズウィークリーチャートが9位で、オリコンデイリーチャート6月の10日が29位で、11日が31位取りましたね。おー、なんかちょっとすごい嬉しいですね、そうやって。そうです、そうそうたるメンバーの
こう名前が連なってたので、その間にこう伊藤さくらって入ってると、なんかやっぱりわーっていう感情は生まれますね。わーすごいね。はい、それももう一重にさくらちゃんの頑張りのおかげですもんね。いやもうみんなが今回やっぱりみんな全国区で CD 買ってくださったんですよね。ありがたい。それがもうねまとまってもう結果になったっていう結果だったので、本当に私一人じゃできなかったなってすごい思ってるぐらいみんなで頑張った結果でしたね。素晴らしい。しかもあれですよね、これテレビ番組のタイアップがついたということで。そうなんですよ、高田純次さんの番組のじゅん散歩という番組のエンディングテーマにリリース前に決まって、今も流れてる、ね、6月7月度だったので今はもう、はい、なのでもしかしたらなんて言うんでしょう、関東以外でもたまにじゅん散歩やってるそうなんですよ。なるほど。他の区域だともしかしたら1年後に流れるかもしれないとかいう話も聞いたので、もしかしたら遅く放送する地区もあるので聞ける可能性もあるかもしれないっていう話を聞きました。なるほど、聞けたらいいな、はい、ね、そうですよね。ちょっと新潟とかもね、東京の番組が後で来たりするからね。そうなんですよ、もしかしたら聞けるかもしれない。ちょっとその辺はワクワクしておきたいところですね。はい。じゃあそのね、ニューシングルですかね。シングルですね、マキシシングルですね。何曲入りだったんですかね。4曲入りです。うわすごいですね。はい、コロナ禍で攻めますね。え、これ攻めてるの？コロナ禍だと攻めてね。コロナ禍だと CD 売りづらいじゃないですか。はいはい。で CD 作ろうかな、どうしようかな、うーんっていつも迷っちゃうんですよね最近。売れるところがないなとか。私今年実は CD 2枚リリースしてるんですよ。攻めてる。5月と5月7日がちょうど15周年記念だったんで、うん、その5月7日に廃盤になった CD の中から6曲掘り起こしてもう一回アレンジし直したりボーカル取り直した CD をミニアルバム出してるんですよ。へえ、それで6月にまたマキシシングル出してるので。すごい攻めの姿勢。攻めなんだ、今言われて気づいた、攻めなんだ。そうだね、あんまりことだってね、出さない、いや今はっていう方も結構いるからね。あ、全然気にしてなかった。さすがさすがです。もう出す気満々で去年ぐらいからも決めてたので。なるほど。じゃあまあね、そのちょっと攻めのさくらさんの CD をちょっと聞いてみたいと思います。やっぱこれですね、なんかすごくね、リクエストもリスナーの皆さんからいただいた、楽曲なんですけど、リミッターという曲をね流させていただこうと思うんですけど、はい、ちょっと曲紹介いただいてもいいですかね、どんな曲とか。はい、すごく元気な曲で前向きになる曲なんですけれども、未来は壊して作れと、歌詞の中に入ってます。今、まあ、こんな時代なのでね、どんな未来が来るかわからないんですけど、まあ、未来を恐れずに自分の力で開拓していけたらいいなという、そんなメッセージが入っている曲です。それでは聴いてください、伊藤さくらちゃんのリミッター。
は聴いていただきました。伊藤さくらちゃんのリミッター。本当になんか元気が出る曲ね多いですよね。さくらちゃん切ない曲もあるけど、そうですね割と元気担当かもしれないですね。で、うん、なんか私そのさくらちゃんの曲の中ですごい印象的な曲があって、あの BKY っていう曲なんですけどあ、そういう略するみたいな、こう BKY のこうちょっと略が何かを教えていただいていいですかね、リスナーの皆さんのために、はい、もう私の中で3文字シリーズっていうなんか曲を作るっていうのが昔からあって、今回3作目なんですけど、これ3作目、そうです。 BKY は不器用の頭文字を取って BKY という曲を作りました。うん、なんかすごいちょっとダイゴみたいじゃないけどでも私多分ダイゴさんより先にやってんじゃないかなって思うぐらい、まあ、今回3作品目なので、もう初めは2015年ぐらいから作ってるので、あ、じゃあちょっとひょっとしたらさくらちゃんをインスパイアしてみたいなね。そうかもしれないかもしれないね他にもあの JKP とかありますよ。 JKP、 はい、何だと思いますか？ JKPわりとみんな、あ、いやでももしかしたらありちゃんだったら気づかないかも。いや私気づかなかった。あのじゃんけんぽんなんですよ。あーもう全然気づかなかった。あの関西って違う、じゃんけんぽんじゃない、あれじゃんほい、ほらこれ後で気づいた、関東だけかもしれないですね。じゃんけんぽん、じゃんけんぽん、そ関西はそういうのいいんじゃん、ボイか。そう、じゃんけんをする曲を作ったんで JKP って。なるほど、地域によってちょっと違うんですね、はい、今思ったそう、今私もあれなんだろう、ジャッキーチェン違うなと思って、違うジャッキーチェン。で、まあ、あのこれはリスナーの皆さんもいろいろちょっと BKY 気になってたみたいで、はい、ラジオネームしょんさん、こんばんは。さて本日のゲストのさくらさん、BKY という曲がありましたが、ステージ上でクールに決まっているさくらさんから想像できないのですが、やっぱり不器用なのでしょうか。ここ最近の不器用エピソードがありましたら教えてくださいと。はい、私も確かいろいろありますよ。 BKY 不器用っていうか、なんかやらかしてるイメージはありますけどね、カレンダーの、うん、いっぱいね。そうそうそう、まさにそうですよ。あの今年2021年のカレンダーを発売しようと思ってたんですけど、うんうん、まあ、大体カレンダー作成って前の年に作るじゃないですか。そうだね。で、作ったら2020年カレンダーってなっちゃってめちゃくちゃみんなに突っ込まれるとかよくありますよね。なんか誤植が多いイメージがそうです、誤字脱字っていうともう伊藤さくらってみんな思ってるぐらい、あの本当にいっぱいやらかしてますね。まあそれもまあ天然エピソードというかあれなんですけど、不器用って、不器用めちゃくちゃありますね。なんかこう人とのコミュニケーション実は取れないので、なんかこうなんだろう、変に間が怖いから変に喋ってしまって空回りしたりとか、あ、いや言わなくていいことばっかり言っちゃうとか。きっとあれなんですよ、サービス精神というか、あの気遣いができるから逆にね。そうなんですかね。もうなんか不器用だらけですね。意外とね、なんかさくらちゃんはなんかすごいいろいろしっかりしてるイメージもあるんですけど、抜けてるとこもありつつね、そういう面もあるから BKY だそうですよ。はい、不器用な歌です。ちなみにあとね、いろいろこうちょっと今日はいただいてるんですけど、はい、そうですね、ラジオネームしげさんからもいただいてます。はい、伊藤さくらさんは大阪のソープオペラクラシックス梅田で柊真由さんを中心に3名の関東のシンガーソングライターさんたちが企画したライブイベントで岡田茜さんとの限定ユニット伊藤岡田で歌われたのを覚えています。はい、何年前でしょうか。何年前だったんでしょうね。 2、3年前じゃないですかね。そっか、 2、3年前に。なるほど、それで会われたということなんですが、はい、伊藤さくらさんシンガーソングライターの道に進むきっかけは何でしょうかってさっきねちょっと聞いたんですけど、うん、10月に緊急事態宣言の地域の規制緩和がされたら大阪にも歌いに来てくださるんでしょうかというお話ですが、はい、なんと
来てくれるんですよね、大阪に。行きますね。しかもエリちゃんもいますね。そう、それでね、今日実はラジオ出てもらおうと思ってですね。あ、なるほど、ありがとうございます。 それがね、10月の9日です。9日ですね。はい、お昼ですよね、大阪ソニックアペラクラシックスでね。そう、実はこれ私5月に大阪に行く予定だったんですけど、大阪が感染爆発したタイミングで延期になってしまったんですよね。あ、そうだったんだ。そうなんです。で、その延期日が私がちょっとワンマン前っていうことで参加できなかったんで、その時は辞退させてもらって、で今回リベンジで行くことになったっていうスケジュールなんですよ。なるほど。それでね、たまたま私一緒で嬉しいです。そう、嬉しいです。だから私今年大阪10月初めて行くんですよ。はあ、去年実は一緒に12月ぐらいにね、ね、最後に歌った時も一緒で、あ、嬉しいですね。すごいね、大阪で本当によく会う。そうそう、東京でむしろ会わないぐらいね、本当だよそうそう、なんでみたいな。いやでもね、そんな大阪、伊藤さくらちゃん来てくれるということですので、ぜひね、はい、長野しげさんも遊びに来ていただけると嬉しいです。はい、よろしくお願いします。お願いします。あと、もう一つありまして、はい、ラジオネーム100日ベニスさん、こんばんは。サルスベリさん、サルスベリって読むんだこれ、うん、サルスベリさんか、お花の名前かな。なるほど、サルスベリさん、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。ライブではちょこちょこ見させていただいて楽しい時間を過ごさせてもらってます、うん、でそんなさくらさんに質問ですと。はい、新潟にゆかりのあるさくらさんですが、新潟のおすすめの場所、食べ物、イベントなどありますかと。長岡の花火大会が素晴らしいと聞くので、いつか行ってみたいと思っていますと。ああ、なるほど、メッセージいただきました。はい、長岡花火はもう本当に見てもらいたいですね。見たことある？毎年行ってましたもん、ここ数年。いいな。見たことある？エリちゃん、それがね、行こうと思ったらコロナで2年連続中止なのよ。多分東京の花火大会って普通に見て綺麗って言うと思うんだけど、その長岡で地元の人しかいない場所、スポットっていうのがやっぱりあって、でそこに行くとみんなね、ラジオを持っているの。へえ、ラジオ。そう、でそのラジオを何するかっていうと、うん、花火って実は各、その企業が上げてる花火だったりするのね。あー、なるほど。そう、それでその花火の実況中継がラジオで流れてる。へー、どこの企業がとか。あ、そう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 、それでそのラジオを聞きながら、例えば次は何々が打ち上がりますとか、うんうんうん、そういうのが全部聞けるから、みんなでラジオ持ってって、で私の親戚の企業も出してるから、上がるときに、あ、上がる上がるみたいな感じで見るっていう、そういう見方をする花火なの。へー、地元の人はね。そっか、それは知らなかったな。それでもうラジオはもう新潟長岡花火はもうラジオ持ってくっていうのを知って、私もなんかやっぱり見方が違うんだなと思って、でこの花火はこういう気持ちで打ち上がりますっていうのをやっぱり言ってくれるので、そうなんだって思いながら見るのがなんか毎年恒例だったかなっていう。そうか、テーマがあるんだ。うん、ただ綺麗なだけじゃなくてね。そうなの、そうなの、ちゃんと企業さんが挙げてくれたりとかしてる、そのなんか名前を言ったりとか。そうだから、なんかちょっとね、長岡花火は、ま、地元の人がいないとやっぱりラジオって難しいと思うけど、多分会場でもラジオで聞いてる人いるから、あ、そういうことなんだなっていうのを心得ていくと、また面白い見方ができるかもしれないです。いや、絶対そうしよう。だって今ね、ネットラジオとかでも聞けるからね。あ、そうかもしれない。そうそう、なので聞きやすいかもしれないですね。う、うん、花火の解説をいっぱいしてくれるので、聞きながら見てもらえたらなって思ってます。おー、ぜひサルスベリさん、長岡花火に行くときはちょっとラジオを聞きながら、うん、ぜひ見てほしいですね。はい、見てほしいです。私もちょっと目指しますね、来年は。ねえ、来年こそやってくれた。でもね、平日なんですよね、いつもやるのが平日か。そう、土平日に当たるので。逆にあれかな、密集を避けるために、なんだろうね、
なんかいつも平日で、まあ私は行きやすかったりもするんだけど、いつか土日に当たってライブの帰りそのまま行くみたいな強行突破で行ったことあったけど。日程決まってんのかな。日程もいつもね前もって分かるっぽい、あの田舎に聞くと教えてくれるから。ああ、なるほどね。そう、じゃあまあぜひね来年は見てほしい。見てほしい。本当にもうあのなんだろう、こんなに花火ってすごいんだっていう、なんだろう、縦に長いんじゃなくて横に長い花火が見られますよ。東京ではねなかなかそういう花火見れない、はい、うん、もう全然違う。わあ、めっちゃもうがぜん見たくなってきた、うん、ぜひぜひ見てみてほしいね。来年ねやれたらいいなって思いながら過ごしてますけど、ね、うん、私もここ何年か帰れてないので、うんうんうん、その際はねちょっとぜひね見たいです ね、うん、ぜひぜひおすすめです。はい、メッセージおきにありがとうございます。はい、で、やっぱ猫ちゃんの話がすごくですね皆さん気になっててやっぱり人気だな、うちの猫。うん、今日のねラジオテーマが猫派犬派っていうラジオテーマだったりもするんですけど、はいはい、さくらちゃんやっぱ猫派なんですか？そうですね、私あのちっちゃい時から猫飼ってたんで猫派なんですけど、犬を飼ったことがないので犬の良さというのがまだ知らない。なるほどね。はい、でまあそんなしずくちゃん の話もちょこちょこ出たんですけど、ラジオネーム藤田さんが伊藤さくらちゃんに聞きたいこと、はい、昨年えりちゃんのタコフェスでさくらちゃんを初めて知り美人さんだなと思って見てました。お、ありがとうございます。でツイキャスでのにゃんこのしずくとの掛け合いも面白くって笑っちゃいますと、はい、そんなアイドルでも通用しそうなさくらちゃんのにゃんこのしずくとの出会いを知りたいですとメッセージいただきました。はい、ありがとうございます。しずくとの出会いはあのもともと捨て猫だったんですよね。あ、そうだったんだ。そう、あの千葉のもう行ったことのないようなちょっと遠くの、 あの病院の前に5匹ぐらい捨てられてて、へー、でそれを拾ってくださいっていう拡散メールが私のところにも来て、うんうんうん、でもちょっと千葉だしなって思ってたら、うん、まさかのその100メートルか200メートルぐらい先にあの音楽でのお仕事で行く用事があって、なんとびっくりして調べたらあれこれ病院歩いて行けるっていうぐらいの距離で本当にお仕事があって、でこれはもしかしたらあの偶然じゃないのかもしれないと思って、あのその子をもらいに行くって覚悟を決めて行ったんですけど、なんか珍しく、私晴れ女なんですけど珍しくその日大雨が降ってて、まあそれでこの子をしずくって名付けたんですよね。あ、そういうあれだったんだね。うん、なんか本当に行ったことのない土地だったのにまさかお仕事で行くことになったので。ちなみにそれはいつぐらいのアニャンって聞こえたちょうどねあの3年前なんです。あの実は9月の25日、あ違う、そうだ9月の25日で3年を迎えたんですよ。おー、3周年。そうなんですよ、だから3年前のちょうど今頃に出会いましたね。なるほどね。はい、でもさくらちゃん本当動物好きなんですね。なんかリスとか生きていけないです。ハリネズミとか。そう、一緒にずっと暮らしてましたね。猫ちゃんもねもう今後もまた可愛い姿をツイキャスできっと見せてくれるでしょう。はい、見せます見せますね。ラジオネーム藤田さん、質問お気にありがとうございました。はい、ありがとうございます。あとですね、ラジオネーム横浜のあえてよかったさん、はい、伊藤さくらさんを知るきっかけは佐藤和真さんのイオギチャイナスクエアのバースデーイベントでしたと。あ、はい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 、懐かしい懐かしい。でさくらさんに聞きたいことが、さくらさんのライブではアコースティックギターを弾きながら歌う楽曲がありますが、アコースティックギターの音へのこだわりや弾き方で日頃気をつけていることがありましたらぜひ教えてくださいとメッセージいただきました。はい、はい、アコースティックギターに関しては全くわかりませんわかんないって多分えりちゃん一番よく知ってると思うんですけど、あの今私が持ってるギルドのギターは実はあのエリちゃんと一緒にあの買いに行ったギターなんですよね。不思議な、ね、
お茶飲みずに行ってね。そうで、私がもうわけわかんなくなって、どのギターがいいかも全然わかんなくって、でやっぱ私が弾いたってわからないからって言ってエリちゃんに弾いてもらって、エリちゃんどれがいいんだろうとか言って、これいいんじゃないとか言われて、そうで最終的にその中でなんか自分にしっくりきたのを選びましたけど、やっぱり自分の中ではそんなにこう追求ができてないので、人に聞くっていうのが一番いいなと思って。またね、値段帯も手頃でっていうのもね、ねあったからね。そうそう、だからそれを私、まあ自分というか、まあ人に見てもらってますね。なんか弾き方とかも、あのギターの先生やってる方もいるので、いろいろとレクチャーしていただいたりとかして。そうだよね、サポートの方がね。そうです、そうです、あの レッスンやって先生かやってる方もいるので。うん、そうなんです。そんなこんなで私もね、はい、ずっと使っていただいてて嬉しいですね、一緒に買ったギターがね。ありがとうございます。ラジオネーム横浜のあえてよかったさん、お気にありがとうございます。はい、ありがとうございます。あと最後、ラジオネームロシュホールさんが、最近身長が伸びたそうなんですが、どうやって伸ばしたんですか突然の成長期なんですかっていうラジオあのメッセージがありますけれども、はい、あの最近あの健康診断に行ったんですよ。あ、なんかつぶやいてたね。そうそう、であの区が変わったら、なんかあの結構私のいる区があの結構ちゃんといろいろやってくれる健康診断が受けられるようになって、へー、でその中で身長を測るっていうのをやってて、でさっきもあの出てきたんですけど、 OL をしてた時は毎年健康診断あったんで測ってたんですけど、うんうんうん、それ以来だったので、ほんと10年ぶりぐらいに測ったら、あの155だったのが 157.7 まで伸びてたので、めっちゃ伸びてる、何それ。そうそう、なんか10年で伸びたんだよ、2センチか。やっぱ成長してたんだね。成長してたんですかねそれでちょっと喜んであのツイートしてしまったんです。なんかきっとなんかなんでかわかんないけどね、普段から頑張ってるからかな。ねえ、ね、なんかちょっとずっとちびっこのところにいたんですけど、なんかこれでちびっこ卒業かななんてちょっと思ってたので。そうですね、私158だから似たようなもんですよ、ね、そうなんだ。そうなの。あ、じゃあ同じぐらいになった。そう、じゃあもう普通です。ね、そう、やっと普通にいけたなと思って喜んでました。あと最後にですね、メッセージがありまして、ちょっとラジオネームが書かれてないんですけど、伊藤さくらさんへのメッセージということでいただいております。はい、いつも素敵な歌をありがとうございますと。で、得意なスポーツは何ですかとメッセージ来てます。お、得意なスポーツはなんだろう、スノボもできるし、うん、あとね、実はマット運動が好きなんですよ。マット運動？昔はバク転とかはもう全然余裕でやってたので、割となんかはしゃいだりするのが好きかもしれないですね。めっちゃかっこいいですね、バク転割とスポーツは球技以外だったら何でもできるかもしれないです。鉄棒とかでグライダーとかあるかも。なんか結構あの遊んでたので、スポーツは割と得意です。すごい、尊敬。今そうだ、ボクササイズもやってるんだ。わー、すごい割とあのアクティブかもしれないです。さすが意識高い系伊藤さくらさんですねそんなことないですけど、すげーということで、スポーツは万能なようです。そうですね、見た目によらずできるかもしれないです。それではちょっと最後にライブ告知なんかありますかね。ライブ告知、そうですね、9月29日以降ですね。そうですね、10月の、はい、9日にソープオペラクラシックスさん行かせていただいて、はい、で、まあ、あとは東京になるんですけど、東京では結構あのライブコンスタントにやらせていただいております、はい、ただやっぱり来られないよっていう方もいらっしゃると思うので、あの毎週火曜と金曜日の夜10時からですね、私固定であのやってるんですけれども、ツイキャスをやっておりますので、はい、あの見ていただければ、うちのしずくちゃんなども出てきますので、そちらを見ていただけたらなと思っております。ぜひぜひ皆さんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それでは伊藤さくらちゃん、最後のナンバーをちょっと聞きたいんですけど、曲紹介をどうぞ。はい、6月11日に、リリースした CD の中に入っております、先ほども出てきました私の、シマリスがですね、天国へ登ってしまって、そんな悲しい気持ちをこの曲に閉じ込めたというエピソードが入っている曲をお届けしたいと思います。
それでは伊藤さくらちゃんのウィッシュでお別れしましょう。今日は本当に、遊びに来てくださって大きにありがとうございました。ありがとうございました。日のこと思い出したら涙が溢れた。無邪気な顔が今も心に残ってるんだ。あれは多分だけど一目惚れかな。時が止まってた。少し恥ずかしいから秘密にしたんだよね。偶然すぎる出会いが変えてくれた。君を好きになれたことが幸せだと思っていた。まるで機会が当たったよ。いただいております。小川えりの大きにラジオリターンズ、今日のゲストは伊藤さくらちゃんがゲストでした。でね、その伊藤さくらちゃんなんですけれども、先ほどのゲストコーナーでもお伝えしましたが、10月9日土曜日お昼、大阪ソープオペラクラシックスさんでご一緒させていただきます。今年初めての大阪だそうですよ、さくらちゃんは。なのでぜひね、もう今年の最初で最後の大阪の機会になりそうなので、ぜひね遊びに来ていただけたらと思います。会場12時、開演12時半で、当日が伊藤さくら、小川えり、佐川真由の3組でお届けさせていただきます。ソープオペラクラシックスさんはですね、いつも綺麗なですねライブ配信もありますので、ぜひぜひねお家でも配信ライブを楽しんでいただけたらと思いますので、何卒どうぞよろしくお願いします。皆さん全力でお待ちしております。それではですね、今日のラジオテーマ、あなたは犬派猫派ということで、冒頭でご紹介させていただいたメッセージも、結構ね犬派の方もいらっしゃいますよね。私も今はちょっとね、ネズミのアンデスの歌うネズミのデグーちゃんを飼っていることもあって、ちょっと猫はなんかねハンティングされそうで怖いなと思って、今飼うなら犬かなと思うんですけど、2021年の7月の調査で、最新の調査がヒットしたんですけど、あなたは犬と猫どちらが好きですかという調査結果がありまして、最近ね猫の動画とかめっちゃ見るじゃないですか。その YouTube とかでもすごい上がってるんですけど、その割には意外とやっぱり犬派が健闘しておりまして、犬派が 48.6%、 そして猫派が 30%、 どちらでもないが 21.4%、 なんと
意外と犬派の方が多いんですね。なんだかね、やっぱ犬派はやっぱ根強い人気がありますよね。あの猫のね、自由奔放さがたまらないけれども、やっぱあの表情のある感じもありますもんね。ワンちゃんこう愛情表現もストレートに来るからかな。どっちも可愛いんですけどね。ということで続きのメッセージをご紹介させていただきたいと思います。いつもメッセージお気に入りありがとうございます。ラジオネームジャスミンさん、いつも美しいエリさん、そしてめちゃんこかわいい初めましてのさくらさん、こんばんは。ありがとうございます。私はごっつい猫派です。猫の毛並みとかモフモフ感、一緒に寝てる時の温かさ、気まぐれなところなんかがいいですね。年齢的にも最後まで世話する自信がないので、好きでも猫は飼いませんが、できるだけ野良猫さんのためにできることはしてやりたいです。過去にはマックス1ダース飼いました。すごいですね、12匹も飼ったんですか。それはすごい、多頭飼育は大変って言いますもんね。近所の飼育崩壊した家からみんなやってきたのです。いやー大変、やっぱたくさん猫ね、おりすぎるとそれはそれできっと大変ですよね。いや大変でしたね。でも猫やっぱ可愛いですよね。ラジオネームジャスミンさん、メッセージお気にありがとうございます。そしてもう一つご紹介させてください。ラジオネーム横浜のあえてよかったさん、あなたは猫派犬派ですが、私は以前飼っていたので猫派です。さくらさんのところのしずくちゃんみたいな、かわいいチャトラの猫を飼っていて、かわいい顔や仕草もわがまま放題なところも似てるので、飼い主としてどのように相手しているのかがよくわかる気がしますと。やっぱチャトラの猫もかわいいですよね。リスナーさんはなんか猫派が多いような気がしますね。なんとなくシンガーソングライターさんもすごく自由奔放、まあ私もそうなんですけど、自由奔放な感じから猫を飼ってる子が多いのかなと、ちょっとなんとなく思いましたね。メッセージお気にありがとうございます。それでは最後のメッセージです。皆さんたくさんメッセージ、今日はお気にありがとうございました。千葉県より風の音伝え旅人サムさん、お気にありがとうございます。解禁賞を狙ってたんですが、ちょっと先週は投稿できなくて、でも今週は張り切って投稿させていただきますということで、お気に入りありがとうございます。今日のテーマ、あなたは犬派猫派ということですが、私はどちらかといえば猫派かもしれません。もちろん犬も可愛いですけど、まあね、あのペットを飼うだけで実は癒される、そんな日々が感じられるということは幸せなことと素直に思うサムさんでございます。確かにそうですよね。ペットを飼う余裕があるっていうことですもんね。なんかこう日々にですね、あの潤いを感じられるような日常を過ごしたいですね。まあこういうコロナ禍もありますし、なんか癒しを感じたいところですよね。でね、ちょっと感想をいただいておりまして、エリさんの音楽を聴くとかなり気持ちが温かくなる印象を受けているサムさんです。いつか忘れましたがリクエストを出させていただきましたが、やはりすごく歌詞が素晴らしい面があり、素直に涙が出てくるというのは、素直に思います。このコロナ禍でなかなか都内や関東圏でライブが難しいかもしれませんが、エリさんの音楽はたくさんの思いを紡いでいらしているので、これからもたくさんの方々を励ましてほしいと、強く強く願わせてくださいねと、素敵なメッセージお気にありがとうございます。リクエストに夕焼けサークルというですね、あんまり歌ってないレア曲をリクエストいただきました。お気にありがとうございます。今日のエンディングナンバーはこちらにさせていただきたいと思います。本当にメッセージお気にありがとうございます。あと今週末ですね、秋の行楽にぴったりの、ちょっとね感染者数も落ち着いてきてますので、よかったら10月2日長野と新潟の県境、マダロー高原というところで、ペンションさんですね、胸キペンションさんというところで、そのペンションの周年祭をプロデュースさせていただきました。午後1時10分からスタートですので、ぜひ遊びに来てください。あとは同じ新潟ですが、新潟の上越市民プラザグラスハウスというところで、茨城県の風見静香ちゃんと一緒に、スタート15時から2組で歌わせていただきますので、ぜひぜひ詳細はですね、漢字の小川にカタカナの入りで小川入りでブログでチェックしていただけたらと思います。皆さんにリアルで、そして配信で会える日を本当に楽しみにしています。それではですね、ここまでは小川入りのおおきにラジオリターンズお届けしました。来週のこの時間も元気にお耳にかかりましょう。それでは皆さん、
ぐっすりおやすみなさい。たどり着いたホームを知らない駅の名前、そっと指でなぞる小さな円になる、響くアナウンス、乗り込んだ一両目、先を急ぐわけは言葉にはしない、日が昇り月が沈む、それは運命さ、重なりつなぎ